やるか。よいしょ。で、よっこらせーい。さあ、ってなわけで、引き続き引き続き、マインクラフトの方をやっていこうと思います。よろしくお願いします。どうも、愛する属性不死の旅人ハイネルマリアです。よろしくお願いします。今日は、ここにお家を、作ろうと、そういう流れでございますね。よろしくお願いします。笑ってる。いらっしゃい。ねえ、やっぱね、ご飯食べてね、お風呂入ったらもうね、すぐマイクラですよ、こちらも。ねえ、実はね、裏でね、一旦ちょっとね、アイストリームのね、ディスコードサーバーのね、全体雑談に入ったんですけどね、ああ、マイクラやりたいなと思いまして、また改めて、マイクラの配信を撮らせていただきました。ね、やっぱこう止まらないんですよね、やっぱこういうことね、やっちゃうとね。ね、終わりがない。よいしょ。でですよ。まずは、ちょっと、箱がいるんじゃないかなと思ったんですよ。チェスティが。チェスティがいるなと思ったんで、チェスティをまず作ろうと。ほいと。で、この中にちょっといらないものをね、整理整頓しようと。まずは、ね。そういうね、シンプルなとこからやっていきますよ。ここら辺全部置いとこう、とりあえずは。基本的にいらないよな、ここら辺も。あ、でも食べ物がいるな、まず。食べ物いるよね。どうしよっかな。お風呂出るの早いね。そう？シャワーだからね。で、で、デイバイデイ。木がいります。え？まあ、いるか。てか俺さ、斧とかさ、なかったっけさっき。斧、剣、ツルハシとかって俺、なくしちゃったっけ。ちょっと待って。あれ、俺どこまでやったっけ。ロストして終わった。いらっしゃい。ロストして終わったか、あれ。最悪だ。じゃ、また石取らなきゃいけない。石取るとか始めなきゃいけないじゃん、じゃあ。めんどくせえな、それ。じゃ、なんか取ってきてくんねえか。石。作らなきゃって言ってた気がする。はい。作るか。ほな、作るか。ほな、作りまふか。え、全然壊れてかん。全然壊れてかん。はい、壊れん。はい。ほい。ほい。よいしょ。それ。す。そい。はい。どいしょ。どっこいしょ。オッケー。こんだけやっただけでもう夕方です。ありがとうございました。早っ。どういう家にしよっかな。でもここら辺と取れるの白樺の木なんだよな。可能だったら俺白樺じゃなくて、もっと温かみのある家にしたい。あっちがいい、オークがいいな。まあでも白樺も使うか。一応持ってよ。石ってさ、木のピッケルとかなんかじゃなきゃ取れなかったっけ。これどうだったっけ？どうでした？ご存知の方いらっしゃいます？存じ上げないですか皆さん。俺マイクラ知らない。無能か。どうしようなー。わかった、とりあえず。ただの石は取れるんちゃうっけ。石取れるか。じゃあ、石取ってみるか。試しに。でも石の場所がねえ。石。Please give me a stone. Do you know stone? あ。程よい場所がある。
これって俺が落ちた場所じゃね？これってもしかして俺が落ちた場所じゃね？これでね、ガードしていけばいいんですよ、こんなもん。ほい。よし。で、取れるかな、これ。おっそ。取れんし。おい、取れんやないかーい。嘘つき。しかもこれ、ダメやん。ガードできてないやん、これ。嘘つき。嘘つきしかいない、うちの配信。ちょっと、もう食べ物がない。あ、食べ物がない。キノピケル、キノピケルが必要か。いらっしゃい。嘘なんてついてんなんぼか。最低な野郎だな。よくないわ。分かった、お前らが俺の性格悪くしてんじゃないか。そういうこと考えたら、なんか配信者は視聴者に、あ、視聴者は配信者に似るみたいな言葉あるけど、違うくらい、逆なんじゃないか。お前らに似ちゃったのかもしれない、俺は。最悪だ。じゃあ、これに、こうして、何が必要、まず。ピッケルだよな。白樺でっか。こうだな。いい人ってピッケル作って。その石取って、その石が取れないから問題だな。違う違う、その石を取るためのピッケルが必要だった。あれどこだったっけ、さっきまで。違う、ウルチにいた。またまた鉄取って鉄ピッケル作る。そうだね。いや、それはね、知ってるんですよ。僕も存じ上げてるんですけど、まず石を取らないと何もできないんですよ、このゲーム。かまど作る。かまどはまだいらんかな。鉄がまず、あ、おし、鉄がまだないから。あ、溺れる、死ぬ、あ、溺れる、死ぬ、死ぬ、溺れる。ありがとうございました。見なかったらどうしよう、ここは。ここはちょっと見なかったことにしよう。そうしよう。程よい場所ないかな。ちょっとなんか鉱山みたいな。松明作らんと。あ、まあ、松明も作んなきゃいけないね。やること多いな。山削るか。いや、でもこの山ちょっと残したいんだよな。わかった。パッ。ちょっと、おおおおおマイグンネス。おおマイグンネス。見てはいけないものを見た気がする。ありがとうございました。おい、じゃあここら辺でおったら絶対これに当たるやないか。おい、今気づいたけども、絶対これに当たるやん。なんて、めんどくさい。必ずこれに当たってしまうやん。なんだこの絶妙な水は。どうしよう。じゃあどこ掘ろう。どうしようかな。ここが、ここがこうなってるから、俺ちょうど今ここ掘ろうとしたんだよね。このまっすぐ道を作って、あの島ぐらいから。で、作って、こっちに、洞窟作って、そこを鉱山としようと思ったんだけど、ちょうど渓谷がある。最悪だ。なんで俺ってこんなうまくいかないんだろうか。ないの？穴。石炭、石炭。不備。石炭、石炭。
しかなかなかなかかしたんたん、しかなかなかなかかしたんたん。まあ、まずは石炭取って松明作れるようにするか。ほなな。落ちたらやばい。落ちたらやばいし、モンスター湧くし、最悪だな、あそこ。結局皆さん、晩ご飯は何食べましたか？僕は、ハンバーグ食べました。ハンバーグ食べました、僕は。冷凍ハンバーグ食べました。美味しかったです。カルパスは晩ご飯じゃないのよ。知らないのかもしれないけど、一応じゃあ教えといてあげるね。カルパスって晩ご飯じゃないんだよね。カルパス晩ご飯と思ってるやついる？俺は心配になりました、視聴者が。そんなバカな。あれ？もしかしてみんなの中ではカルパスって晩ご飯だった？俺だけ？もしかして。そうじゃないなと思ったのは。かぼちゃに似た。かぼちゃ？かぼちゃ食ってねえな。かぼちゃの天ぷら好きだけど、かぼちゃ最近食ってねえな。てか天ぷら食ってねえな。天ぷら食いてー。集まったらでっかいカルパスになるからな。ちょ、何言ってるか分かんないっす。え、どういうことよ。それはカルパスが集まったらでっかいカルパスになるの？それ。ちょっと何言ってるか分かんないっすけど、すごい今怖かったです、僕は今。怖いと思いました。よし。石炭増えました。ああ、ご飯がない。ちょっと待って、ご飯が必要だ。ちょっと待って、何よりも先にご飯なのかもしれない。みんな。これご飯だ。シチュー飲んじゃおうぜ。もうシチュー飲もうぜ、これ。うひょう、うひょう。ゴミで、なんだっけ。あ、そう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 。あ、多く使うから白樺、白樺。はい。で、まず石のつるはし作りましょう。ほい。2個ぐらいあっていいやろ。で、あとは松明は、松明作るか。松明作ろう。ほい。OK。もう夕方、ちょっと待って。早すぎる。ちょっと待って。早すぎる。ちょっと待って。尋常じゃない早さで一日が終わろうとしてる。俺の生活と同じ。俺が VTuber になってからと同じだ。すごい怖い、今。一日があっという間なんだ。VTuber やり始めてから。で、かといって、何かを成し遂げてる気持ちにも慣れてないんだ、まだ。違う。パンって3つだったよな。そうだよね。ほい。斧。斧はまだ良くないか？もうちょっと後にしよっか。木は別に切れるからさ。効率悪いけど。よいしょ。で、飯を先優先しよう。じゃがいも植えるだろ？あ、なんだ？ビートルートってなんだっけ？小麦。クワ作ればよかった。じゃあクワ作ろう。ダメだ、クワ作ろう。先に生活できるようにします。先に生活できるようにします。ちょ、最初やること多すぎ。こうで、こうだな。違う、こうだな。あ、違う、こうだな。
よしよし。斧で狩りするといいよ。いや、俺はね、あのね、あまりやっぱ生き物を殺すってことはしたくないんだよ。俺は、やっぱり。みんなは違うかもしれないけど、やっぱ俺は生き物を大事にしたいな。命っていうものを大事にしたいなと思ってて。どうしような。どこに作ろうな。さっき羊殺してさ。あれは、まあ、必要な犠牲だったよ。うん。必要だったんだよね。いや、ちょっと、なんか、めんどくさいから、ちょっと、とりあえず、まとめて作るか、この辺に。な。な、みんな。とりあえず、この辺作ろうぜ。砂地って大変さ、無理無理無理。砂地は無理だね。ここら辺でいっか。じゃあこれを伐採しよう。じゃあ斧作ればよかったやん。じゃあ斧作ってよかったやん。すべて裏目のハイネルマリア。なんて効率の悪い。いや、効率とか求めちゃダメ。だってそもそももうもう3時間経ってるし、効率なんて求めちゃダメ。でこれも削り。じゃあスコップも作ってよかったやん。無限水源作ってね。作ります。皆まで言うな。ちゃんと分かってるか、そこら辺は。一番最初にもうやったから。舐めてもらっちゃ困るよ、ハイネルマリアを。2年前にね。めちゃくちゃやってるんで。ずっと迷子になったから。大丈夫。任せてくれ。で、3マスだった気がするんだよな、確か。3マスじゃなかったっけ。じゃあバケツいるやん。鉄いるやん。すごい裏目だな、本当に。じゃあバケツいるやんってことは鉄いるやん。ちょっと待って、俺何がしたいんだ。じゃあちょっとすごいあっちこっち行ってる。やることが多すぎて効率の悪い男。なんて効率の悪い。こんな野郎いるんだろうか。すごく効率の悪いやり方してますね。じゃあ鉄を掘るために鉄を掘りに行こう。じゃあ鉄。もちろんここら辺作ってもいいんですけど、ちょっとね、やっぱ見栄え的にね、この島を大事にしたいっていうね、俺の気持ちがね、This is my heart がね、そう ね、俺の心に訴えかけてくるわけですよ。せっかくだからこの辺掘るか。ね。なんかいい感じに穴開けちゃったし。さあ、マイクラでよく見る風景が始まりました。頑張っていこうと思います。よろしくお願いします。よく見るね、この、あ、終わったわ。あのさ、あの、なんかあるじゃん、もうちょっとさ、空気読んでくれよ、形的にさ。終わったやん、完璧に終わった、外出たわ。完璧外出た、ぐるーっと石回ってきただけ、これ。なんこれ。最悪なんだけど。そんなことある。何これ、何これ。なんて
うまくいかない。なんだろう、こんなにうまくいかないんだろう、不思議。これ何？あ？ん？なんだ今の。石炭しかないもんね。いやー、うまくいかねえな。ブランチマイニング、そうです。こっち行くか。光苔、へえ、光苔ってやつなんだ今の。ちょっと整地しよっか、この辺も。整地というか、綺麗にというか、気になるから。はい、じゃこっち行こうね。石炭は出てくるんだけどな。やべ、ビールこぼした、やべ。いやー、うまくいかないな。なんでも、もうなんもうまくいかん。もう最悪。もう配信もうまくいかん、ゲームもうまくいかん、飲むのもできん。なんなんできるんだ俺は。じゃあなんなん今日、なんなん、最悪だよ。もっと地下に行かないと鉄出ない。もっと下か、最悪だよ。なんもうまくか。マイクラって感じするな。でもいやー、この作業をしてるとマイクラしてる感あるわ。じゃない、これぞマイクラ感ない。左手に松明持ってない、なんかそんなあったの。そういえば持ってたわ。そういえば持ってたわ、忘れてました。ああ、あ、そうか、石炭って経験値入るんだったね。そういえばちょっとだけど、うん、ちょっと待って、ちょっと待って、問題はどうやって、あ、オッケーオッケー、うん、ちょちょちょ、これクワや。クワは掘れんわ。さすがに石を。いや、なんかまたみんなでマイクラやりたいな。こうやってやってるのを見ると、見るとっていうか俺がやってんだけど。見るとじゃねえか。やってると。なあ、もう語彙力もおかしくなってきちゃった。和骨、和骨。いらっしゃい。ストップないか、しゃあない。マイクラとかってさ、今多分スイッチとかでも出てるし、他の媒体とかでも出てるよね。てかスマホとかでもできるのか今。あれ、スマホってある？マイクラ、そういえばスマホ版ってある？
多分一緒に遊べないよ。なんかあったような気もするな。あ、クガ。あれ、夜になってね、これ。ワンちゃん。気のせい？夜だ。やべ、でんとこ。もうでんとこ。私はスイッチしてる。へぇ。俺はもう一番、ああ、水が出てきちゃった、みんな。わあ。水だ。さあ、どうなってんだ、これ。どうなってこれ。は？どこが水源だこれ。は？クソ厄介、クソ厄介、クソ厄介ですこれ。クソ厄介かいかいです。What's going on？ こっちか。これさ、一回取って、あん。あえぐな。急に。埋めて。いや、ダメだ。水入ってきちゃう。ちょ、待って。これどうだ？え、全然入ってくるし。え、全然入ってくる。どっから入ってきたこれ。なあ。は？どっから入ってきてんの？ What？ え？は？ってこれどこ？あ、もうこれってさ、まずここが水なの？これ実は。あー、そういうことね。それ以前の問題だったの。ここが水なんだこれ。なるほど、透明で見えんかったけど、これこそが。水源でかそうというか、ここが水でしたもん。なんなら水浸しでした。上から降ってるのかと思った。っていうね。じゃあ、ここをこの高さにしてしまえばいいってこと。つまりはそういうことじゃないか。ちょっと待って、危ない。クソビビった、クソビビった、クソビビった。今すげえ、今股間ヒュンってなった。今ちょっと待って、クソビビった。今マジでクソビビった。股間ヒュンってなった、マジで。今久しぶりの股間ヒュンしちゃった。こういうことよ、こういう。え、ちなみにさ、ちなみに今ふと思ったんだけど、女の子も股間ヒュンってなるの？そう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 、まあ、それを言わなかったから俺は違う言葉で言ったんだけど、お前が言ったら意味ないだろ。俺はわざわざ気を使ってそのことを言わないようにしたのに、それを言っちゃったらもう元も子もないのよ。股間ヒュンする、あ、するんだ。あ、女性でもするんだね。え、ちょっとどうしよう、マジで。全然まだ暗いし、余裕で暗いし。かといって、いや、わかった、ここに作業台作っちゃおう。押して、ほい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 。
ほい。ほい。ほい。で、欲しいの。で、石で、ツルハシとか、作ればいいんだろ？そういうことだろ。つまりは。違う違う違う。逆逆。こっちこっち。スコップ。斧。うん。剣はまだいっか。いや、剣作っとくか、一応。ね。最初から個性。何をもたもたしとるの？最初からこうすればいい。なる。なるんだ。寒くね？全然鉄出てこんけど、ほんと待って。あれ、鉄ってこんなに出てこないもんだっけ？え？全然前世。涼しくなりましたね。あ、ごめん。全然、違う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 。クーラーが寒かった。風呂上がったばっかりで、下げてたから、クーラーが寒かった。ごめんね、ちょっと紛らわしくて。違う違う、そうじゃないんだ。クーラーが寒かったんだ。下げすぎて。ちなみに配信始めた頃は暑いっつってました。最近壊れてないんですか？エアコンエアコンね。エアコン最近壊れてないんだよ、そういえばね。大丈夫だね、急に。忘れてたわ、そういえば。壊れてないね。絶好調やね。って言ってると壊れるからやめて。フラグです、それ。今の座標を見てみれば。まあ、座標を見たとしても、このまま掘り進めていくだけだから大丈夫だ。修理してないんだ。修理というか、もう多分エアコン自体を買い替えなきゃいけないんだ。だって実家がこれ、建ってからずっと同じエアコンだから、多分もう、20何年とかだと思う。このエアコン。もう限界なんだと思う、単純に。めちゃくちゃ年季入ってる。そうだ。ちょっとエアコンのご機嫌。悪かっただけかも。うん、そうね。忘れてた。松明やるの忘れてた。こうでこうで。これ安山岩とかでもできるの？できんわ。いや、だから左のなんかでやろうよ。俺。忘れんといて。左の欄から俺できるっていうの忘れないでくれ。うん。オッケー。早めの買い替えをおすすめします。それはね、多分ね、俺もそう思ってるし、リスナーも思ってるし、うちの家族もそう思ってる。そんな金はうちにはねえ。ああ。もう水ばっかりだよ、ここもう。最悪だ。最悪。最悪です、これ。最悪。最悪のとこ掘り進めてる、俺。
ひどいな。どうするこれ。まあまた横行くかじゃ。ほなまあ横行くか。ずーっとなんだ。こんな男ばっか。やだやだ。何ですかやりましょう。エアコンクラファンか。さっき話してたけど、俺の一軒家クラファンもあるかもしれないから。いや、そろそろ一軒家欲しいなーって。じゃあ一軒家クラファンするか。僕の住むところが欲しいので一軒家が欲しいのでクラファンします。どうそれ。次の理由によりメッセージを保留しています。いいよ、どうぞ。メッセージ保留されてたぞ。いらっしゃい。やってん、気づかんかったわ。コン。まあ言うてそんな長くやらんけどな。ちょっとね、22時から用事があるので、野暮用があるので、ちょっとみんなには言えない、野暮用があるから。まあ、全然野暮用でもなんでもないんですけどなんでもないんですけど。それって俺たちの部屋は用意してくれますか。いや、ないよ。ただ一泊はさせてあげる。一泊はさせてあげる。1000円がその部屋を作ったっていう実績解除で、5000円が1回だけトイレ使わせてあげるっていうで、1万円以上の人は1泊できます。1万円以上違うな、もっとだな。それ安すぎるわ。10万円でトイレ使わせます。 あそれぐらいがちょうどいいな。10万円でトイレ。まだ水あるもういい。ひどいなここ。とんでもマップだこれ。最悪だ。全然上の方に水あるこれ最悪だこれ。うーわー最悪ですこれどこ行ってもダメだこれ。ひたすら水。やめた。ひどいな。どうしよう。どこ行ってもダメだこれ。今は鉱石集め、鉄集め。いくらかかるんや。最低でも1000万ぐらいはやっぱいるんじゃない1000万はいるだろやっぱ。何千万すんの。最低1000万だろ。あと土地代とかもある。お腹がやばいよこれ。おいしい。で鉄が集まってないから結局できないんだけど、鉄をマジどうしよう。マジ鉄どうしよう。ないの鉄これのにさ。ほら、ここ、これ何？これ光焦げだ。どうせ、どうせ光焦げや。ないの？ちょっと鉄。もう全然ねえ。もう
全然ね。これは光国か。これどう？光国。全然ナッシン。これは光ゴケ。光ゴケがいいのよ。光ゴケマニアみたいになってるの。マジでないぞ。でもこれはあ、なんだ光ゴケやし農業しない。農業したいのよ。そう、農業したいの。でもあの鉄がないからバケツ作れないのよ。いや、鉄ねえな。こんな鉄ってなかったっけ。いで一泊女やな。え、何が何の話。え、女って何。何女がどうした。詳しく聞こうか。一泊ですよ。野暮用野暮用か違います。あのアイストリームの集まりがあるんです。集まりっつってもあのリアルで集まるわけじゃなくて、ディスコードでちょっと打ち合わせだの会議だのって感じかな。めちゃくちゃ綺麗。てかそこでよくね。つうかここど、ここ。どこがいいんだろう。でなんか本当はね穴があればいいんだけど、穴ねえかな。穴。デジャータ高さ232か16あたりある。ちょっと下だよね。穴ねえんだよな。ちょ、穴知らない？ない？穴ねえな。土を、水辺に敷いて農業できるよ。知ってる。でもなんかせっかくなら畑作りたいなと思って。やぼよ。海辺に作ればバケツで水汲む必要なくない。そうだね。知ってる。決まったところに作りたいの。そうなの。お、深いぞ。違う。どう違う。これはラピスラズリの。違う。え、マジで石炭じゃねえや。鉄ねえんですけど。ないか。全然ねえ。全然ねえ。一旦ベッドに寝るか。じゃあ見当たらないの。ちょっと初めてかも。鉄がやべえ。まずい。夜は来る。まずい。
モンスターが湧く。やっべ。やっべ。これ絶対湧くよな。最悪だこれ。いや、これ大丈夫かな？ちょっと湧いちゃうよな。いや、この島に沸かしたくねえ。あ、ちょっと待って。ベッド、ベッド、ベッド。ベッド、ベッド、ベッド。せい。よし。あぶねえ。ちょっと湧いちゃったかな。いや、大丈夫か？あそこ燃えてるわ。まあまあまあ。ここら辺にないのかな？逆に。あ、深いわ。ちょっといけるかも。何気にここ。待って。腹が減って力が出ない。腹が減って力が出ない。やばい。食いもん食いもん。おいおい。やべ、食いもんがね、殺すしかねえ。殺すしかねえ。あれ、エンダーマンいるくね？あれ、エンダーマンじゃね？ちょ、エンダーマンまずくね？はい。エンダーマンいるねえ。エンダーマンいるねえ。ちょ、お前は、やめてくれ。お前はやめてくれ。はあ、早く何か食べ物を、食べ物を頼む。はあ、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、なんかいないの？なんかいない？誰かいない？もしもし？誰かいない？ねえ、みんな？食べ物。じゃあ、お前らはなんか、お前らは生きててほしい。これだっけ？お前ら。ココちゃん？ココちゃん集合。あ、でも檻がねえ。ココちゃん集合させても檻がねえ。そっか、まあいいや、ココちゃん。さよなら。すまん。今日、ケンタッキーの話したから、ごめん、リスナーのせいだ。今日、リスナーがケンタッキーの話したから、俺は、嫌だ。殺したくなかった。でも、リスナーがケンタッキーの話したんだ。わいか。見覚えにあるやつがいるな。もうせっかくだから作るか。かまどもじゃあ。はい。はい。はい。で、ちょっとその間に、俺は潜ろう。潜りんちょして。全然石炭なさそうなんですけど。石炭じゃねえ。じゃあ本当にないぞ。こんなになかったっけ？鉄って。鉄ってこんなないもん。うめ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 う山登ろうぜ。山登ってある？鉄あるか。下じゃね、鉄って。上にあるイメージないんだけど。ちょ、なくね、上って。あるよ、マジ。
本当に信じていなかったらブチ切れるよ。親族、親戚、路頭、打ち首にするけどいい？どこ？なぐね？アップデで上でも生成されるようになった。へぇ。なぐね？でも。おい。首切るぞ。ない。マジでない。本当にヌー。本当にヌーです、これ。石炭しかヌー。てか、ここに家作ったら最高じゃねって今ふと思ったんやけど。どう？ねえ。わあ、綺麗。この平らんとこに家作ったら最高じゃない？すげえ不便だけど。泣くね？ねえでゲス。じゃあ、打ち首ということで。ないマジ石炭しかねえ。この山石炭しかねえ。ちょっと縁玉やめて。すげえ綺麗なんですけど。何ここ、めちゃくちゃ綺麗なんだけど。すげえ綺麗じゃない？罪重いな、罪重いねえ。めちゃ綺麗なんだけど。絶対俺リアルだったらこんなとこで行けねえけど。俺リアルだったら絶対こんなとこ行けねえけど、めっちゃ綺麗。綺麗っすね、ありがとう。みんなも綺麗だよ。ヒュー、綺麗な。はい、たいねえです。ねえです。どうしよう、鉄がぬう。るちがそんなこと言うんか。違う人だったかもしれない。だから別人が現れた。もう一人の僕。返してくれ。おい、たまには俺がそういうこと言ってもいいじゃないか。なあ、はいね、きっしょ。はい、はい、ぶち殺す。どこだろう、マジでない。粘土とかしかない。まあ、レンガ作り作るなら粘土はありだけど。こんばんは、いらっしゃい、どうもありがとう。マイクラやってます、一人で。ないよマジで。こんなないねえ、おかしくない？初めてかも、こんな鉄見つかんないの。一個もないもん。今日何かと見つからん日やんね。マジで今日すごい痛いっす、痛いっす、痛いっす。ないよな、ない。ねえ、何探してるの？鉄です。
うん。違うわ、どうや。ない。アップデートでちょっと深めいかないと生成されづらくなった。マジか。俺が見落としてるだけ？それか。ないよね、でも。まあしょうがないか、ちょっとここに作るか。このままじゃずっと俺取り食うことになる。小麦を落とせ。よし。よし。す。和骨やっとるね、やっとるよ。いらっしゃい。一人でやってます。一人で黙々とマイクロやってます。ちなみにすでにもう、合計で、4時間ですか？やってるんですけど、なんと4時間このゲームやってるんですけど、やっと、家の場所が決まって、で、今やっと畑を作ってます全然でご、あー腹が減って走れないよ。一向に進まん、全然進んでいかないマインクラフト、ファイナルマリア編です。全然小麦も出んし全然小麦も出ん、うちの猫のくせに。こんだけあればいいか。全然足りんか。全然足りんな。まあいいか、とりあえず。じゃがいも植えたら、じゃがいも植える。そのために残してある。糧大事。そう、糧大事。デージデージ。おい、おい、おい。おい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 、おい、よし。まあまあまあ、とりあえずな。ほんで、鉄よ。ほんで問題の鉄なのよ。どうしよっかな。鉄、鉄、うーん、どっかいいとこあるかな。でも水が邪魔しちゃうんだよね、こっちの方だと。前から最初絶対食料なんで困るよな。いつも困る。ここら辺から行くか。
ここに決めた。頼む、鉄出てきてくれ。初めてだよ、俺鉄でこんな困ったの。持っててよかったー。松明作れてよかったー。ファイト。ルルルルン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 。なんだっけこれ。ファイト。ルルルルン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 。ルルルルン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 。ファイト。なんだっけこれ。忘れちまった。あ、中島みゆきや。そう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 、それだ。なんか CM のやつCM で覚えてる。いやー、鉄出てきてくれ。俺は別にバケツ欲しいだけなんだバケツ欲しいだけなんだ。水だし、もうなんなんなんマジ。ここ何あれ、全然意味が分かんない。ちょっと待って全然意味が分かんない。最悪だ。よく分からんものに惹かれた人になっちゃった。あ、痛い、あ、痛い。ちょっと鉄なさすぎるだろ、さすがに。なあ、硬いの？鉄か？石だわ。最悪だ。なんなん？聞き覚えはあるけど。マジでないな。水の中の採掘速度下がるよ。そうでした。あ、鉄見っけ。あった、一個。一個。続け。あ、二個ある。よしよしよし。よしよし。もっとあれ。終わった。ありがとうございました。あともう一個、あともう一個あればできるのよ、バケツ。なんでこのバケツ作るこんな必死にならなきゃいけないんだこのゲーム。バケツ作りたいだけなんだか俺。上に向かって掘ってみる。上か。いや、体力なくて潜れなくなっちゃった今度。え、ってか鉄の原石ってものを取れるようになってる。このだっけ、なんていうか、そういうとこらしいよねやめてくんない？俺も自分でさ、最近思ってきたんだよ。なんでこうやって残念なんだろう俺って。一個足りない。鉄やった、鉄やったないけどね、一個足りないっていうね。そういう不憫なところが好きっすね。なんなんだろうね。本当に嫌なんですけど、俺としてはすごく嫌だ。嫌というかすごく嫌だの部類。どちらかというと。あ、あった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 。やっぱね、今回のハイネウルマリアは一味違うんすわ。
持ってるんすよね。みんな。みんな持ってるわけ。こういうところ。やるときはやる男だから。俺って。俺ってばよ。めちゃくちゃ雨降ってきたし。クソいい話してんのに。普通に雨降ってくんなよ。しかも、なんか、ただの雨じゃなくてスコールみたいな。やめてくんないか。天気雨やめてくんないか。今いい話してたんだよ。なんでそういった瞬間に雨降るよ。台無しなんだけど。はい。うひょ。うひょ。4時間で鉄4つ。うん、4時間で鉄3つです。しゃあ。これで、バケツが。やったー、バケツできたー。雨が似合うところだ。嫌すぎる。地面テカテカ、かえてピカピカ、それがどうした、僕ドラえもん。止まない雨はない。長い道のりだ。1時間で以降はやっとの計算だけど大丈夫そう。いいよ、全然大丈夫。全然大丈夫だけど、何？どうした？全然大丈夫だよ。言っておくけど。全然大丈夫。100時間やればいいわけ。じゃあ。それじゃいやー、やっとできた。なんで、俺、これやるだけで俺、何か1時間かかりました。はい、ありがとうございます。これやるだけで1時間かかってます。意味がわかりません。なんて効率が悪いんでしょうか。なんでここで効率って悪いんでしょう、僕。不思議です。これやるのに俺、1時間かかってんの。これ作るだけだよ、これ。これ作るだけで俺、1時間かかったの。意味わかんなくね。切れそう。そんな大気祝いだ。俺がやだよ。これって何マス分だっけ？水の。なんか5マスとかだった気がするんだよな、確か。とりあえず3マスでいいや。よし。いや、早くたくさんパンを作んないと。冷静に焼いてないのにさ、パンってできるの意味わからない。なんで小麦3つつなげたらパンできるんだろう。あ、これも植えよう、せっかくだし。ピートルートの種。これ何？これ何だっけ？ピートルートって。水源から4マス、4マスか。もう1マスよかったね、じゃあ。こんな食べ物に必死になる。必死になるマイクラやだな。もっと小麦を、草を。
ートルートはスープ作れる。スープかー、スープいらんな。やっぱ小麦ズ正義なんだよな。みんな55分だったら教えて。配信終わるから、集合するから55分になったら教えて。ウィウィ、春日もいます。でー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 、まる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 、もりもり。あれ何年前あれ相当前だな。今歌って今あってなったけど、あれ相当前だな。やめよう、やめやめ。オッケー、センキュー、あいよ。お腹が空いて力が出ない。芦田愛菜ちゃん大学生、あれあれ、うむ、うん、よし、まだかな。お腹空いたなお腹空いたな、まだかな。うん、どうでも燃やしとくわ。ちっちゃい。なにこれ、何のエフェクト、なんかエフェクトついた、剣が壊れるみたいな。これ何、すごいマックスになった。えげつないほどマックスになった。えげつないほどマックスになった。とんでもねえことになった、急に。最高かもしれん。最高かもしれん。急にマックスになったんだけど。何も考えてよ。骨を持ったら、あ、コップね。コップしてるしてる。なんかそこら辺のね、なんか定番のことはしてるから。伊達にね、十何年前にめちゃくちゃマイクラやってなかったんだよ。本当にマイクラが出た当初だよね。みんなで学校終わりにやってたわ。おマイクラやろうぜ。当時は当時はスカイプつないでやってたわ。いい思い出だな、あの時も。今年マイクラ15周年。じゃあ本当に俺ら15年前だと思う。やってたの。15年前だと思う。マイクラだってめちゃくちゃ安かったもん。500円ぐらいだった。スカイプナッツ。スカイプ繋いでやってました。トゥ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 プチトゥトゥトゥプチトゥトゥトゥプチトゥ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 。やってました。
あれいい、冷静に考えていい時代だったな。あの時スカイプという知る人ぞ知るネットに通ずるやつらだけが知る無料通話アプリ。今はなき、まあ、今もあんのか、今あるけど全然誰も使ってないだけか。ディスコードの前はずっとスカイプだったのが懐かしい。スカイプだったね。カカオトークとかもあったよな。俺カカオトーク使ってないんだよね。なんか一時期本当にネット離れじゃないけどしてたわ。うん、ネット関係一時期ねめちゃくちゃ手来てから離れてた俺は。サトウキビ増やしとくか。スカイプ重いのが何点だった？重かった？なんかめちゃくちゃ軽かったけどな。そんな重いって印象ないな、スカイプは。でもまだスカイプ現役の人いっぱいいるよ。いるんだね。全然今使ってないわ。てか、スカイプ今インしたらマジすげえ懐かしい人たちたくさんいるんだろうな。それこそうわこんな人いたわーみたいな。その時代子育てで全くわからん草。おばあちゃんもいます。早く大きくならないかな。お腹空いてるんですけど早く大きくならないかな。重くてチームスピークに変えた。何それ、逆に知らない。チームスピーク初めて聞いた。腕も通ってないな。でしょ、俺全然草が、俺草刈りしすぎて草がなくなった。みんなマインクラフト界の芝刈り機になっちゃった俺。草刈りすぎ笑うか。全然小麦出てこないんですけど。女装王子日給3万円。いやでもさ、冷静に草刈りの仕事とか辛いだろうなマジで。この炎天下の中マジで辛いと思うわ。え、でもそんなもんじゃない？草刈りの仕事って。でも結構高いぞ。2万から3万ぐらいじゃない？相場。日給。倒れちまうよ。だって、じゃないと割に合わなくね？日給1万とかやったらさ、普通に働くくね？普通の仕事より辛いんだぞ。この炎天下の中、除草剤だの巻いて、なんだったら暑いし、朝早くからやらないと暑いし、どんどん暑くなってくし、
しかも虫とかもいるかもしれんし。そう考えたらそのままじゃねえか、ミッキーエコ。外仕事の人、ほんまにすごい。そうね。俺も外仕事の人はすごいと思うわ。マジで。でも一回ちょっとあれやってみたいんだよな。あのさ、つなぎでさ、後ろになんか扇風機みたいなやつついてるやつあるじゃん。あれちょっとやってみたくない？一回着てみたくない？みんな。どれぐらい涼しいのかやってみたくない？あれちょっと試してみたいんだよな。そこまで芯に高くないよ。え？こんなもんだろ？新潟が安いんじゃないか？それは。地方が安いんじゃないか？ほらもう地方は、地方人、若者いないから。絶対できない。あれそんなに涼しくないらしいけど。あ、そうなの？見かけ直し。なんや、結構涼しそうだなと思ってたのに。あれあるだけで。あれ、これできた？おお。あ、できてなかった。最悪だ。いいね。電車の中それ着てるおじさんだらけ。え？電車の中で あれ着てるおじさん見たことないんだけど、俺。逆に。え？いる？むしろ。電車の中あれ着てるおじさんいる？ちょっとお里がバレてしまったな、それは。いなくないか、さすがに。気の持ちよう。前の現場の時みんなゴーゴー言ってた。ゴないよりはマシってだけ。だってシルバー人材センターのおばあちゃんたちが来てくれる。おばあちゃんたち来てくれる。おばあちゃんいないけどね、逆に。こっちとかだと。おばあちゃんいないぞ。草刈りしてる。手持ち扇風機と同じで危ないって言われてなかったっけ？あ、そうなんだ。逆に、ダメなんだ。うちの娘来てる。あれあれ来てるの？来てる人いるんだね、やっぱ。ちょっと気になるよ。一回ちょっと試しに来てみたいわ。あ。早くご飯食べたいよ、俺。俺、いつまでも走んねえよ、これ。全然走れない。走らせてくれ、俺を。走りたいんだ、俺は。いつまで俺芝刈りしたらいいんだよ。この1時間半、何してる？また、この時間は。芝刈りしてるだけ。掘って芝刈りしただけ。なんて割の合わない。金くれ。時給くれ。この作業やってる時。時給発生してやろ、この仕事。この芝刈り。宇宙山へ芝刈りに。全然いる。コンポスター作って葉っぱとか突っ込みなよ。突っ込んできる。コンポスターってなんだ。あ、なんかあったな、コンポスター。名前忘れたけど、なんかそういうのあった気がする。骨粉作るやつ。骨粉製造機。いいよ、もうここまで来たら。
加熱で涼しくさせるらしい。へー、うるちは山芝かいの。あーん、スパチャできない、スパチャできません。投げれんからね。せやね。あーんってあーんって、もう一段開けたいな。切るか。4マスでしょうか。アーンの読み方やめてね、それ。アーン、小麦できてるのある。え、あ、これ、そっか、これができてる。はい。センキュー、センキュー。いつものあれに慣れすぎて、できてると思ってなかった。うめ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 。届く。やっと1個のパンができました。ありがとうございます。木材だけで作るし、あった方が後でも使えるって。うるせえ、俺のやりたいようにやらせろ。殺されてえのか。よし、あぶね、言葉に気をつけよう。さっきアンクさん聞いてたから気をつけようさっき俺の配信アンクさん聞いてたらしいから気をつけよう。あぶね、あぶね。みんな、アンクさんの悪口はやめろよ、ここで。実はアンクさん聞いてるぞ。あぶねえ。やべ、俺らがアンクさんの悪口言ってたのバレちゃう。あぶねえ。気ぃつけなはれや。僕は言ってないんですけど、ちょっとうちのリスナーが言ってたんで。メノさんの腹を殴りたいって言ってたもん、うちのリスナーなんで。僕は言ってないです。僕は止めたんですけど。本当に良くないと思うんですけど、俺ら？らっていうのやめよ。責任転嫁やめてね。俺はね、ちょっと良くないなって思ってるんですけど、常日頃から。土がねえ。土さえねえ。やべえ、もう55分になっちまう。まずい、55分になっちまう。ああ、もうちょっとやりたい、お前くらいやりたい。120時間やりたい。もう一個あった、最悪だ。最悪だ、もう一個ある。よし。よし。ほいほいほい。いいね。で、こっちもプラスして。よし、よし、時間です。はい。てなわけで皆さん、本日、2回配信したんですが、皆さんありがとうございました。あ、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 わかんない、あ、わかんない、怖いじゃった、なんだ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 、はい、はい。てなわけでありがとうございました。また、そのうちマイクラします。では、お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。ほな、また、じゃあね。
お疲れ。バイチャー。